雨音ににじむ記憶。雨の日の駅で立ち尽くすと、彼女との思い出が静かに胸を締め付ける。彼女は雨の日って、なんだか心が落ち着くの徒歩へ見ながら、濡れた窓越しに街の明かりを眺めていた。その笑顔はいつも雨に映えていたが、日が経つにつれ、そのぬくもりも声も遠い記憶に変わってしまった。今もなお、彼女が去った時の胸の痛みは消えず、ホームに残された雨音とともに心に響き続ける。その切なさが、今日も静かに心にしみる。